はい、水亀座の皆さん、こんにちは、夏希です。いつもご視聴、コメント、高評価、それからチャンネル登録もありがとうございます。励みになっております。今回からですね、やっと星の動きを取り入れてお話ができる準備が整いましたので、いつも前半と後半の動画2つ上げているんですけれども、前半の動画のみですね、こちらの星の動きを交えたリーディングをさせていただきたいと思います。またカードリーディングの方にも、その月の惑星の動きをね、合わせて、少し解説をできればと思っていますので、どうぞよろしくお願いします。ちょっとね、初めてで拙くなってしまったら申し訳ないんですけれども、はい、ちょっと頑張ってやっていきたいと思いますので、よろしくお願いします。それとシャッフルに入る前にですね、その月のその星座さんごとにやっぱり惑星の動きによってテーマっていうのが決まってくるんですけれども、そのテーマをですね、最初にお話しさせていただいてからシャッフルに入りたいと思います。はい、11月の水亀座さんのテーマなんですけれども、まず太陽が水亀座さんから見て10番目の部屋に入ります。で、10番目の部屋っていうのはお仕事ですね、はい、の部屋になりますので、すごくスポットが上がって仕事運が良くなる時っていうのがやっぱりこうキラキラ輝いて見えるなというふうに思います。あとはやはりですね、11月20日頃にあとこの冥王星というね、時代を司っているような大きな力を持つ惑星が水亀座さんのもとに、ここヤギ座さんと水亀座さんと年月をかけて行ったり来たりしていたんですけれども、水亀座さんのもとに入るということで、完全なる風の時代の到来ということになっております。水亀座さんの時代が来たっていう感じがありますね。はい、それと同時に、まあ、風の時代ということで、やっぱり、世の中の動きがね、これからもすごくどんどん変わっていくっていう風に読めるんですね。まあ、デジタル化になったり電子マネーが広がったり、そんなことが近年起きていて、風の時代の予兆というのですかね、そういうものは皆さん感じていらっしゃるかと思いますけれども、11月20日以降水亀座さんの部屋に入りますので、完全なる風の時代のスタートです。はい、今感じている風の時代に合ったようなプランとか、ね、動きとかっていうのはすごくね、これからの未来の身になりますので、ぜひそのあたりもね、力を入れていただけると、とても星の後押しが来るのではないかなと思っています。はい、ということで水亀座さん、11月はお仕事にスポットが当たる月になります。参考にしてください。それではシャッフルをしていきたいと思います。
はい、ではカードが出揃いましたので順番に見ていきたいと思います。私は聖地と逆位置を読みますのでシャッフルを編集に取り入れてるんですけれども、タイムスタンプ毎回ご用意してますので、リーディングからご覧になりたい方は好きなところに飛んでそちらからご覧になってください。はい、では水上座さんの11月前半のリーディングですね。まずは現状を見た後に11月前半の総合運、全体運、仕事運、最後に恋愛人間関係の順番に掘り下げていきたいと思います。はい、では水上座さんの今の現状ですね。ザ・マジシャンの逆、エース・オブ・ペンタクルス逆、だからエース・オブ・ワンズ聖地ということで、いいですね。すごく始まりのカードが3つも出てて、何か新しいことを始めるような感じなのかなっていうふうにすごく思っています。何か発見みたいのがあったんじゃないかなと思うんですよね。こう自分的に確信はなくても、え、これってもしかしていいかもとか、そういうふうに感じるようなものに出会っていて、そこに何か始められないかっていうのを模索しているような方が多いんじゃないかなと思うんですよね。実行するっていうよりかは気持ちが結構今高ぶっている感じがあって、今の自分でもどうにかできないかなっていうふうに、少しこうちょっと検討しているような感じに思えるんですよね。とてもいい傾向ですし、そのご自身が感じている直感みたいなものっていうのが結構本物なんですよね。まだ意識していない、認識できてないぐらいかもしれないですけれども、そこに感じている水瓶座さん自身の気持ちっていうのが結構本当で、そのもの自体もすごくいいものっていうふうに言われているんですよ。いいですね。すごくもう始まりのカードしか出てないので、11月から水瓶座さんいいスタートが切れるんじゃないかなっていう感じがしますね。またここから動き出すものとか、ここから始まっていくもの、準備していくものっていうのが2025年に引き続きつながっているんだろうなっていうのをすごくカードから感じるんですよね。いいと思います。ここからね、11月前半も動きがあるかと思いますので、早速見ていきたいと思います。はい、では11月前半の水瓶座さんの総合運、全体運ですね。こちらです。おー、ペンタクルが眩しいですね。エイトオブペンタクルス逆、エイトオブペンタクルス逆、テンオブペンタクルスの逆ということで、すごいですね。違うカードデッキで同じカードが2枚出ていますね。そしてもうテンオブペンタクルスですからね。何かやっぱりこう今の現状を見つけているものに対して、今まで水瓶座さんが培ってきたことっていうのがすごく生かされていくんだと思うんですよ。めちゃめちゃ生かせるし、もう今そのマジシャンで逆になっていて、どうすればいいか分かんないなっていうふうに思っていらっしゃるかもしれないですけど、こううまい案がね、ちょっとまだ具体的に見つからないっていう感じかもしれませんが、めちゃめちゃそれが切り開けていくと思います。あ、自分でこういうところを生かせたじゃんとか、この経験すごく役に立つなっていうのが自分の中で方程式的にはまっていくような感じがするんですよね。こうもう刈り取り収穫の時期、今までの経験全然無駄になっていませんっていう感じがとってもあるので、すごく開けていけそうな感じがするなと思います。でそれがもし、行動にして自分の中でやり方が決まって、実質的な評価とかにならなかったと知ってたとしても、もう確実に未来は見えているっていう感じがするんですよ。方程式イコールのその出た答えみたいなものが着実に自分の評価とか価値、それからビジネスだったら売上っていう風につながっていくような、とってもいい11月前半になりそうですね。全てのパーツがハマっていくような、そんな気さえしますね。ちょっと補足も引きたいと思います。プリンスオブカップの逆ということで、いいですね。またこうちょっとそこに賛同してくれるような誰かが後々現れてきそうだなと思いますし、その水瓶座さんの考えをブラッシュアップしてくれるような誰かがやってきてくれそうな感じがするんですよね。いいものをさらに良くするような感じ
て何か案とか環境とかを連れてきてくれるような感じがとってもあります。その動きを先ほどビジネス仕事運がいいよっていう風にお話をさせていただいたんですけれども、対人関係も結構いいんですよね。水星という知識とコミュニケーションの惑星が11番目の部屋に入ってるんですけども、11番目の部屋っていうのが、少し大きなコミュニティですね。家族とか親友友達いうような深いつながり、身近なつながりではなくて少し外に出たような関係性、少し大きなコミュニティという部屋の中に水星というね、コミュニケーションの星、情報伝達とかそういう意味もあるんですけれども、そこの惑星の後押しがあるので、そういったやっぱりこうビジネスとか、まあ、同じ考えを持った人とかそういったところに対人運がとてもあるんですよね。なのでやはりこう水亀座さんが持っているその今の考えとかこれから作り上げていくものっていうのを誰かにシェアすることで、すごくそこからまた広がりそうな感じがあるなというふうに思いました。縁が広がったりとか、いい情報もらえたりとか、そういった動きがねあるような感じがとてもありますね。いいですね。ちょっとオラクルカードからも1枚引きたいと思います。ジョイフルネス、いいですね。 Today I bask in the energy of joy ということで、楽しむ気持ちもやっぱり大事ですね。まあ、独創的ですごくクリエイティブな星座さんなので、水亀座さんならきっとねこの、11月前半に立てていける計画もきっと楽しみながらやっていけるんだろうなっていうふうに思うんですけれども、ぜひちょっと行き詰まったりした時には、その楽しむ気持ち、自分がどういうふうにしていきたいかとかね、自分がどうやったら楽しいかとか、そういうところにも少し立ち返ってみるととてもいいヒントがもらえそうだななんていうふうに思いました。また水亀座さんはねすごく独創的で、革命家とか変革を起こせる星座さんなので、また11月ねすごくいいキーな期間になっていきそうだななんていうふうに、この総合運のカードを見て思いました。また新たなサイクルが始まっていきそうな感じがしますので、ぜひここからね楽しんで作り上げていく期間、大事にしていただけたらよいかなと思います。はい、ではお仕事運見ていきたいと思います。フォー・オブ・ソーズ、聖地、エース・オブ・カップ聖地、それからナイン・オブ・ワンズということで、やっぱり新しい気持ちっていうのが湧き上がってきそうだなっていうふうに思いました。その中でやっぱりこう力を抜くところと力を入れた方がいいところのバランスっていうのがなんかすごく取れていきそうな感じがするなっていうふうに思いました。水亀座さんの中ではまだちょっと始まったばっかりで、少しグラグラ揺らぐようなところもあるかもしれませんが、そのあたりのバランスが徐々に取れていくっていうふうに言えるのかななんていうふうに思ってます。やっぱりお仕事にスポットが当たる月ですし、何か新しいものが生み出せそうな感じがとってもあるので、その新しい気持ちみたいなことが自分のバランスを取ってくれるような感じがするんですよね。ちょっと相反する2つが出てたのはそういうことなのかななんていうふうに思いました。でも自分に自信がなかったりとか、もうちょっと自分はここは引いた方がいいんじゃないかとか、そんなふうに思うこともあるかもしれないですけれども、そこのまあ、あとは自分をどれだけ出していくかとか、どれだけ進んでいくかっていうのの、そこのバランスがうまく取れるような感じがするんですよね。ちょっと補足引いてみたいと思います。ザ・ムーンの逆位置なのでいいと思いますよ。その少し揺らぐ気持ちさえもいいと思います。後に落ち着いてくるので大丈夫です。まあいろんな感情を受け取れるっていうことは、それぐらい自分の心が豊かであるっていう証拠なので、まあね、そのいろんなことが起きてても何も感じなかったらやっぱりつまらないし、人間としてどうなのっていう感じがあるじゃないですか。やっぱりいろんなものに感化されたり、いろんなものにこう傷ついたり、こう共鳴したり共感したりっていうのは、すごく水亀座さんのクリエイティブな豊かな感情であると思いますので、そこういう感情がまた新しい感情を、新しくやりたいこととか、これからのビジョンを作り上げてくれるんじゃないかなっていうふうにムーンを見てたらね思いました。すごくなんか充実した
月になりそうだなというふうに思います。カードは前半ですけれども、月の流れはだいたい1ヶ月ぐらいを見ながらお話をしているんですが、あとはね、こう水瓶座さんから見て5番目の部屋が、まあ、趣味、娯楽、創造、恋愛とか、まあ、クリエイティブな、ちょっと楽しい部屋なんですよね、はい、そこにやっぱりここ1年間木星という拡大発展の星がいてくれていて、これは、来年の6月ぐらいまで続くんですけれども、まあ、そこにこうやっぱりずっと滞在していることで、水瓶座さんのクリエイティブさみたいのをちゃんと拡大発展してくれる惑星の動きが来年初夏ぐらいまであるんですね。なのでそこをまあいつでも使えるっていう感じです。はい、なので11月すごくいい流れが来そうなので、その自分が持っている感情とか新しい感覚みたいなものをすごく大事にしていただけると、またこれからの発展もねすごくいい感じに伸びていくんじゃないかななんていうふうに思いました。はい、では最後に恋愛人間関係見ていきたいと思います。ナインオブソウズの聖地ザワールド、クイーンオブペンタクルスということでいいですね。不安な気持ちが晴れていきそうだななんていうふうに思いました。すごく価値ある自分になっていけそうですね。11月前半とてもいいですね。何かやっぱりこう抱えていた自分の不安とか、ちょっと自暴自棄になったり自分自身がなくなったりっていう方は、すごく報われるような期間になるんじゃないでしょうか。探している方、片思い中の方はそんな兆しがうんとありますので、そこにね注力を注いでもいいんじゃないかなと思います。やがて気持ちは晴れていくと思いますよ。はい、ちょっと後で星の話もしますけれども、星もいい動きがあって後押しがありますので、自分の気持ちが乗った時に相手にアタックをするっていうのもいいと思います。今いけるなみたいな自分の直感で、相手にアプローチをかけるもよし、告白もするもよし、それでいってね結構いい感じに収まるんじゃないかなっていうふうに思います。成就もありえますよ、全然ありえます。あとはパートナーさんいらっしゃる方ね、カップルご夫婦の方も、とてもあんまり見えなかった2人の将来とか、あんまり話せていなくて漠然と2人でねずっといるような感じのお二人だったとしても、この先の未来にちゃんと価値があるんだなっていう風に見えてくると思います。やっぱり2人でいることでいいことがいっぱいあって、今の2人だからここまで作り上げられたものがあって、でこの先もそれは変わらないんだなっていう風にちょっと確信めいたように思えることが、11月前半にね何かあるんじゃないかななんていう風に思います。今までのねこう何もなかったわけではないと思いますし、いろいろね平和に見えながらもやっぱり不安みたいなのを抱えたり、何か外的な要因とかでそういうね不安みたいなのが襲ってきたりとか、そういうこともあるかもしれませんけれども、今の価値ある2人をちゃんと見つめ直したりとか実感できるね、11月前半になりそうです。いいですね。ちょっと補足も引きつつ星の話を交えたいと思います。シックスオブカップの逆ということでいいですね。やっぱりすごく明日を見てますね。ここからまた何かステージが変わるような感じさえしますね。1面が終わって2面に行くみたいな、こう2024年がちょっと早めに終わって2025年を見るみたいな感じがとってもあるんですけれども、いいと思います。自分たちの、価値ある関係っていうのがちゃんと構築されて、ちゃんとこう一個パッゲージされて次に行けるっていう感じがとってもありますね。なので、まあ、片持ちの方は実る方もいらっしゃるんじゃないかななんていうふうに思います。あとですね、星の話を少し加えますと、水瓶座さんから見た7番目の部屋、7番目の部屋っていうのは結婚、パートナー対人関係というふうな部屋になるんですけれども、そこに行動の星火星がいてくれているので、そこに対しての行動にねすごく後押しが来る期間になっているんですよね。なのでやっぱり、まあ、今まで不安なことがあってどうしてもすっきりしなかったら、ちょっと話してみたい相手ととか、それこそ、自分からアプローチかけてもういよいよ付き合いたいっていう風に思って行動するっていうところに星からの後押しが来るんですよね。なのでこの火星の力をうまく使って行動にするっていうのがすごく
11月前半はいいアクションとなりますか、その自分の気持ちを押してくれるっていう、エネルギーが働いているので、ぜひね、そんな風に思っている方は自分で動こうと思った時にすごく星から後押しがあると思います。はい、うまく使っていただけたらよいかななんていう風に思います。オラクルカードも最後に引きたいと思いますね。マジックいいですね。もうすごくいいですね。11月前半の運勢が水瓶座さんマジック起こせますよ。こうしかもね、ここで引いてるので対人恋愛人間関係においてマジックが起こせますと言われています。やっぱ行動が鍵な感じがしますね。ワールド成就と完結のカードも出ておりますので、何かあまりにもね心配いらないかなっていう感じもありますけれども、まあもしダメだったとしても、その行動した自分にちゃんと価値がある、まあ、そこでちゃんと行動できた自分に、価値を置いていけると思うんですよね。その残念だったなっていう気持ちよりかは、そこで行動できた自分を称えたいっていう風に自分で思えると思います。でその行動力っていうのがやっぱり次に活かせる何かになっていくんですよ。やっぱ自分が頑張ったことって糧になっていくので、そういう風に前向きにも捉えられるような時期なんじゃないかなと思います。はい、ぜひねご自身でマジックを起こしに行っていただきたいなと思います。はい、では11月前半に向けて最後に全体的にオラクルカードからメッセージをいただいて終わりにしたいと思います。うん、アバンダンスいいですね。豊かですね。豊かな月だなって思っていたら豊かっていうカードが出てきたので、もう言うことないかなという感じです。流れに身を任せて11月前半過ごしても全然大丈夫かなとは思いますが、まあ、恋愛人間関係に関してはね行動がちょっと鍵になるかなと思います。はい、レイジングヨアバイブレーションライトミッションズラアクティベーションズということで、まあ、アクティベーションズっていうのも出てますのでね、やっぱり行動、それからミッションをこう達成しようっていう気持ちとか、自分のバイブスを上げていくことっていうのがやっぱりキーになります。豊かさにつながりますので、ぜひね自分でそういうふうにちょっと自分の士気を上げるというか、モチベーションを上げたり、何か自分が喜ぶことをしてあげるようなアクションがやはり豊かさにつなげられると思います。最初の総合運の方でもやはりこう作り上げていく楽しさとか、新しい気持ちを大事にするとか、水瓶座さんのそのクリエイティブでねとても豊かな、感情とかそういうものがこれからを作り上げていけるよっていう風にお話をしたので、ぜひそのねモチベーションのまま突っ走っていただけたら、すごく豊かな期間になると思います。はい、では、ちょっと初めての星読みと合わせてのリーディングだったので、伝えないところがあったらちょっと申し訳ないんですけれども、これからもね分かりやすく交えて伝えていけたらと思いますので、どうぞよろしくお願いします。はい、ではここまでにしておきますね。ここまでご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でもお会いできたら嬉しいです。失礼します。